てしなく続くシベリアの大地。そこには広大な大河の森が広がっています。地球の森林面積のおよそ 20% を占めるこの森は無限の命を育み、豊かな自然を支えています。この森の下には氷の大地が広がっています。永久凍土です。シベリアといえども夏には気温30度を超えますが、わずか 1.8 メートル下の土の温度はマイナスを示しています。地球規模の気候変動や人間による開発はこの永久凍土にも容赦なく迫っています。環境の急激な変化はこの氷の大地に何を引き起こすのでしょうか。ロシア連邦サハ共和国、国土の大半が北極圏に属しています。湖のほとりにある高さ12メートルの断層で面白いものを見ることができます。皆さんの前にあるのが露出した永久凍土で、これは全て氷でできています。紛れもなく氷です。この巨大な氷は地中深く30メートル下まで続いています。気温マイナス8度。ここは永久凍土の中です。地中に埋まっている永久凍土の氷の先端はくさびの形をしています。И вторая граница. Здесь вот уже, она выклинивается вот так. А это грунт, это таис вот. この氷のくさびは2万年以上前から徐々に形成されたものです。ひび割れた地面に染み込んだ水が凍り、膨大な時を経て大きくなっていったのです。永久凍土とは2年以上継続して凍っている土壌や堆積物のことを言います。地球の陸地面積の 14% に分布し、ロシアは国土のおよそ3分の2、サハ共和国に至っては国土全体が永久凍土に覆われています。サハ中部は大陸性気候の影響を強く受ける極めて厳しい気候です。夏と冬の気温差は70度以上。2002年の降水量は200ミリもありませんでした。本来ならば砂漠になっていてもおかしくないこの厳しい環境の中で、なぜこのような豊かな森林が形成されているのでしょうか。森に生えている木にその答えがありました。この木の根っこを見てください。この木を立てると地面に立ちます。それはなぜか、永久凍土が地中にあるために木は根っこを深く張ることができないのです。永久凍土層は水を浸透させません。そのため雪解け水や雨水などを表層に蓄え、少ない水分を植物たちに効率よく与えることができるのです。一方、大河の木々は森に影を作り、地面を覆う苔や灌木類は断熱材となって太陽の日差しや地上の熱から凍土を守っているのです。永久凍土と大河の森林はお互いの熱バランスを保ちながら共生しているということが言えます。しかし最近大きな自然災害が起きています。サハ共和国の中央を流れるレナ川は雪解けを迎える5月にここ10年間で2度
大規模な洪水を起こしました。2001年に起きた洪水は総額数百億円とも言われる大きな被害を流域の町にもたらしました。森林火災も頻発しています。2002年には800件以上もの火災がありました。これは120年間の気温の変化を記録したグラフです。サハ共和国の首都ヤクーツクでは年間平均気温が120年でおよそ 2.5 度も上昇しました。地球温暖化で問題となっているのは100年間で 0.5 度の気温上昇です。ここでは地球全体の5倍の速度で温暖化が進んでいるのです。永久凍土と大河の森が守ってきた自然のバランスが崩れるとき、地球環境に重大な危機が迫ります。この番組はトヨタグループ各社の提供でお送りします。永久凍土に覆われたシベリア・サハ共和国。大河の森には美しい湖と草原が点在しています。アラースと呼ばれるこの草地はサハの人々の暮らしと深く結びついています。彼らの祖先は牛馬を連れ、遠く南の地からこの草原を目指したと言われています。彼らは牛や馬を放牧し、穀物を育て、木の実や動物など大河の森の恵みを受けながら暮らしてきました。永久凍土も彼らの暮らしの中で貴重な役割を果たしています。ここは地下3メートルに作られた天然の冷凍庫です。地上は30度近い暑さにもかかわらず、ここはマイナスの世界です。自家製のバターや魚や肉など、彼らの生活を支える食料が保管されています。氷の塊は飲料水として利用するためのものです。雨の少ないこの地域では夏の間飲み水に困ります。そのため湖が凍る冬に水面に張った氷を切り出してここに貯蔵しておくのです。サハの人々はアラースのそばに家を建てて暮らしています。昔は一つのアラースに一つの家族が暮らしていました。
8月は草刈りの季節です。1年のうち9ヶ月近くを厳しい寒さに閉ざされる彼らにとって束の間の夏は冬に備えるための大切な季節です。アラースは大切な牧草地です。Как вырастить вкусную траву? Нет, мы не вырастим, а сама вырастет она. Аласная другая, а вот на лене другой сено. Вот это у нас хорошее сено здесь. Молоко гуще будет. Мясо хорошее будет. На реализацию, ну, на торговлю. Быстрее. Вот так. Ага. しかしこの美しい風景の裏には地球環境を大きく揺るがす危機が忍び寄っているのです。アラースは熱侵食と呼ばれる自然現象が作り出した地形です。草地となっているアラースは数千年という時をかけて徐々に形成されました。熱侵食は凍土の表面にできた小さな窪地に雪解け水や雨水がたまることから始まります。たまった水は大気中の熱や夏の強い日差しを吸収して永久凍土や地下にある氷のくさびを溶かしながら深く沈下していきます。そして氷が溶けきるまで浸食が続きます。溶けた氷は湖となり蒸発を繰り返しながら縮小しやがてアラースになるのです。実はこの熱浸食が今各地で起きています。これが今も熱浸食が進んでいる湖です。湖は丸い形をしていて直径は現在780メートルにまで広がっています。ここが熱浸食によって作られた地形であるという証拠は水面下に倒れた木が残っていること、そして今も岸が崩れていることから分かります。地下の氷が溶けたことによってたまった水は周囲の森や土壌を崩壊させながら拡大し深く沈んでいくのです。さらなる熱浸食が永久凍土を脅かしています。熱浸食を引き起こす大きな要因、それは永久凍土を覆う森林の消失です。ここには3年前まで大河の森がありました。しかし道路建設用の土砂を取るために森が切られ土が掘り起こされたのです。すでに水深は70センチに達しています。森の中に闇雲に道路を作ればそのすぐ脇から熱浸食が始まってしまいます。ソ連時代森林が開発され大規模な農場が作られました。こうした農場もやがて熱浸食によって侵され放棄される運命にあります。最近では地下資源開発のための森林伐採も進んでいます。永久凍土にはダイヤモンドや石油、石炭、天然ガスなど膨大な地下資源が存在しているためその影響は計り知れません。こうした開発に加え森林火災による森の消失も
熱心食の引き金となっています。森の中のこの小さなくぼ地が森を土を破壊し永久凍土を溶かし、やがて巨大な湖へと変貌するのです。熱侵食は森林を消滅させます。そして一度始まってしまえばその拡大を止めることは誰にもできません。熱侵食は人々の暮らしにも影響を及ぼし始めています。この湖は村の近くの森林を伐採したために数十年前から熱侵食が始まったところです。怖いです。確かにみんな心配していますが、私たちにはどうすることもできません。多分もっと大きくなるでしょう。これから北の方に向かって広がって、おそらく向こうにあるアラースとつながると思います。湖はすでに道路や牧場の一部を飲み込み、家の目の前まで迫っています。これ以上新たな熱侵食を起こさないために、マッタ村では7年前に起こった森林火災の跡地に植林を始めました。燃え残った木を取り除き、森をきれいに清掃してから、もともとこの森に生えていたカラマツの苗木を植えます。凍土を融解から守るには断熱材としての森を再生するしか方法がないのです。生物の教師をしているペラゲアさんは環境教育や水質調査などのさまざまな活動を始めました。私たちは何かをしようと努力をしています。環境破壊を止めるために、どんなに小さなことでも一人一人が行動を起こすことで自分たちも何かができるのだということを子どもたちや地域の大人たちにも知ってもらいたいのです。国が発展し、人々が望む便利で快適な暮らしを実現するためには森を開発していかなければなりません。しかし森を切れば永久凍土が溶け出してしまいます。こうした大きなジレンマの中でサハの人々は暮らしているのです。ある地域ではすでに 20% の土地が熱侵食によって崩壊し、森が消滅しているといいます。永久凍土の融解は地球環境を揺さぶるさらなる大きな問題をはらんでいます。
久凍土に起きている大きな問題、それは森林火災です。サハでは毎年東京都の 1.5 倍の面積の森林が消失しています。この広大なシベリア大河の森を火災から守っているのが彼ら森林航空パトロール隊です。ここ数年乾燥が続き森林火災が多発しています。Да, вот след на дереве, он остался, вот отсюда видно, он хорошо. Вот отсюда видно. サハで起きる森林火災の大半は雷などによる自然発火です。しかし4割近くは人間の火の不始末によって発生しています。雷が落ちて下にある白い苔に燃え移りました。白い苔は燃えやすいのです。雷の後に雨が降っても火はくすぶり続けているので、またすぐに燃え出して大きな火事になるのです。このような地表面で起こる火災の場合は溝を掘って延焼を防ぎます。永久凍土に生える木の根は浅いので根から火が伝わります。そのため必ず根も切っていきます。こうした火災による森林の消失は永久凍土に熱侵食を引き起こします。しかしそれだけではありません。永久凍土には大量のメタンガスが閉じ込められていることが分かっています。メタンガスは二酸化炭素のおよそ20倍もの温室効果を持っています。このメタンガスは大気中の数千倍という高濃度です。もしも永久凍土が溶け出し、それが大気中に放出されれば地球温暖化を爆発的に促進させることにもなりかねないのです。そして森林火災とメタンガスの放出が結びつくことでさらなる温暖化を誘発する危険性があります。第一に火災による CO2 の放出、第二に CO2 の吸収源である森の消失、そして第三にメタンガスの放出です。この3つのマイナス要因が絡み合い、次から次へと温暖化を引き起こしていくというのです。ここに一つのシナリオがあります。もし21世紀前半の温暖化傾向が継続するならば、大気の平均温度は段階的に上昇し、それによって永久凍土の融解は北部へと進行すると考えられるのです。こうした永久凍土の未来を予測していくため、さまざまな分野の研究者によって地道な調査が行われています。凍土研究所では1992年からこの森の凍土に起きている変化を記録し続けています。自然は多面的でとても複雑です。今起きている現象を全て説明するためには、私たちはこれからももっと多くの研究をしていかなければなりません。ただ一つの星でそれぞれの小さな窓から同じ空を見てる。Равновесие природы, ну, скажем, тайги и Аласа, именно в экологическом отношении нарушать это вред. Задача человечества состоит в том, создать все равновесие сохранить, а не нарушать. 脆く儚い永久凍土、地球全体の環境に大きな影響を及ぼすこの大地を守るために、今人々の英知が必要とされています。この番組はご覧のトヨタグループ各社の提供でお送りしました。
ルコ・イスタンブール。繁栄を支えた海に異変が起きています。国際港湾都市の抱える光と影。次回の素敵な宇宙船地球号は永遠の都へをお送りします。